はい、ノアの松澤です。今日は私のスライスサーブの説明をさせていただきます。まずグリップですが、先ほどのフラットサーブのグリップよりもちょっと薄めに構えてます。で、当たる面がちょっとですね、コートよりも上を向いているような感じで構えるように意識をします。フラットサーブの時はちょっと手首を柔らかく使ってたんですけども、スライスサーブで回転をかけたい時はちょっと手首を固定するような状態で構えるようにしております。で、トスの位置ですが、体よりもかなり右ですね、右斜め上にトスを上げてボールの右側面をこするような意識を持ってサーブを打つように意識をしています。